はい、タイリです。今回は滋賀県のね、米原にあります久次郎さんへ行ってまいりました。こちらはね、いぶきファームという会社が自らの畑でいぶき在来種というそばをね、栽培されて加工してそば粉を作っておりますね。で、こちらのそば粉を使ったそばを実際の店舗久次郎さんで食すことができます。そばとともに伝統野菜のいぶき大根もね、作っておりまして、この大根を使ったおろしそばがね、こちらの名物になっておりました。でこちらのそばはパック詰めされてお持ち帰り、もしくは通販などでもね、販売されております。でおそばの方は冷たいおそば、温かいおそば、天ぷらをつけるかつけないかって感じでね、もうシンプルなメニューですから、だいたい皆様ね、天ざるのおろしそばがね、天ざるのおろしそばをね、おすすめします。おそばは機械打ちですから、年間通しての味の品質クオリティは保たれておりますね。ある意味わさびよりいいかも。わさび強すぎるから。おそばは、まあ、おろしですよね。おろしをね、やっぱりおそばにも天ぷらにも使ってね、食べてもらえると、おろしそばのね、良さがはっきりよく分かっていいと思います。はい、そして今回はね、こんな自然豊かな伊吹の里山でね、地域の魅力をね、再発見できましたおそばの食べ歩きの模様になります。ちょっとね、おそばの花の咲く頃にね、皆様行かれると新そばも美味しく食べられますので、おすすめいたします。はい、今回の動画が楽しかったら高評価と、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画で。大輝でした。バイバイ。